2月の19日、今シーズン最後かもしれない大雪で札幌が荒れております。昨日の昼ぐらいから雪が降り始めて、風も結構強くて、朝は暴風雪警報っていう警報も出るぐらい今天気が荒れてまして、職場に向かってるんですけど大渋滞ですね。こういう日は本当道路が混むっていうのと、なかなか時間が読めないっていうのがあるので、なるべく早く家出るようにはしてるんですけど、やっぱり渋滞してました。昨日までは道路も見えてて、もう春が来るかななんて思ったんですけど、全然また真っ白のこの冬景色に戻りましたね。マジか、これはひどい。完全に吹きだまりになっちゃって、こっち側にすごい量の雪が積もってます。